回しろ。今まで使った。そう。うおー、負けるわけにはいかんのだ。うおー、わけにはいかん。我がサルラス、エルウィン殿よ。だが戦争にローレン殿、ダメだ。我々がまだだ。せめて。よし、分かった。何？そうだな。ここを落とした後に。そうだな。
このまま何その一撃にかもその一撃かもかの者の傷を癒したまえ何としてもこれに耐えられるか。傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者に力を。
さえあれば。邪魔だ。俺に耐えられるか。だあ、やるな。これで終わりだ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。